よし。おお。暇が多いね。結構入りました。
渡れそうやけどな。これはやばい。繰り返してるのかな。
の木すごい。すごいね、杉が。かっこいいね。どうしよう。やべえ。バックアップの小屋。痛い。ちょっと体が痛い。こっちに流れてこんかな。まあ、この先やばいね。体がガクブルでめっちゃ寒い。水冷たいから本当にハマると結構やばい。落ちるとね、本当にちょっと自由が取れんね。いや、なんかね、捕まる場所が本当なかったもんで、流されるしかなかった。あそこで結構体打って痛かったね。寒い。最悪引き上げる。ここの流れだけ越えてまえば、あそこ流れが滞留しとるんでいけるいける。
よし。へえ。ああ。よいしょ。すごいね。お疲れ様でした。バイバイ。